NHK ニュースです。元駐日韓国大使が与野党議員に提言をしたニュースをお送りします。ソウル連合ニュースの記事を以下引用です。韓国のキム・デジュン政権時代に駐日大使を務めたチェ・サンヨン高麗大名誉教授は11日国会議員会館で開かれた討論会で、悪化の一途をたどっている日本との関係について、道徳主義では問題解決はできないとして、与野党が党利党略から離れ、現実的な対応策を共に講じなければならないと促した。韓国の捏造や歪曲で固められた道徳観では解決しませんね。だから、現実的な対応策は反日しかないでしょう。ニュースを続けます。討論会は韓日議員連盟の会長を務める与党共に民主党のカン・チャンイル国会議員と同党のウォン・ヘヨン議員が主催、同党のイ・ジョンゴル議員や最大野党自由韓国党のチョン・ヤンソク議員、野党民主平和党のチョン・ドンヨン代表ら多数の与野党の重鎮が出席した。チェ氏は韓日関係は独特から教科書、慰安婦問題まで、様々なものがあったが、単純だったとして、だが、強制徴用被害者の賠償問題は、北とも関連するなど、非常に複雑な問題と強調。三権分立によって、大法院、最高裁の判決を尊重するしかないと、日本を押し切ろうとしているが、それでは問題は解決できないとの認識を示した。面白いことを言いますね。韓日関係は、独特から教科書、慰安婦問題まで、様々なものがあったが、単純だったですか。竹島問題では、韓国議員や大統領まで上陸して、散々日本を煽って、外交問題をこじらせたでしょう。どこが単純なんですか。言うまでもありませんが、慰安婦問題は捏造ですからね。それに、北朝鮮と関連した問題は賠償問題だけではないですからね。3月1日に南北の自称慰安婦が合同で日本政府に対して賠償金や謝罪要求の声明を発表してますから、寝言は寝てから言ってほしいですね。ニュースの続きです。また1998年に当時のキム・デジュン大統領と小渕恵三首相による首脳会談で署名された韓日共同宣言、日本側名称日韓共同宣言、21世紀に向けた新たな日韓パートナーシップを取り上げ、11項目の中心内容と43項目の行動計画で構成されているが、これらの項目は20年が過ぎた今も有効だとして、どう宣言から解決策を模索できると強調した。小渕元総理が植民地支配により多大の損害と苦痛を与えたと韓国に詫びたやつですね。それに竹島問題も何ら触れていなかったですね。だいたい日韓共同宣言の行動計画に徴用工問題や慰安婦問題解決を取り上げた項目はないですから、何をもってどう宣言から解決策を模索できると言ったんでしょうね。 NHK ニュースでした。ご視聴ありがとうございました。コメント、チャンネル登録をお願いいたします。